チェンソーマンオープニング、グローバルチャートトップ50入り。すごい、世界で認められた。米津玄師すごすぎ。現在 YouTube では2000万再生近くいってます。あとこのジャケットは米津玄師さんが描いてるってのもすごすぎ。エンディングは毎回変わるけど、オープニングは変えなくて正解ですね。以上、チェンソーマンオープニングのお話でした。